赤と黒のガレージへようこそ。今回は S660 のバッテリー交換です。そろそろ交換のタイミング。前回使っていたのはパナソニックのカオス。調べてみたら、2021年は4740円。今はなんと10600円。価格も上がったので、今回は純正の M40B19R に変更しました。次回、本編で詳しく交換手順を紹介します。お楽しみに。